はい、それでは PHP の話します。はじめまして、ボンゴと申します。沖縄からやってきました。簡単に自己紹介すると、肉体言語を作ったり、Emacs の中で、一句、五七五書かれてるっていうのを見つけるっていうイーリスクを書いたり、まあ、実用性ないものを作るのが趣味です。というわけで、改めて PHP の話をさせていただきます。ところで、皆さん PHP 使ってるって人、お、じゃあその中で PHP5.4 以上使ってるっていう人減った、まあ、ちなみにお知らせですけど PHP5.4 は、来月の14日にセキュリティサポートが終了しますので一刻も早く 5.5 以上にしてください。で改めて 5.3 以下使っちゃってるっていう人、あ、ちょっと上がってますね。どうしていかないんですかっていう話なんですけど、一応理由は分かってます。 5.3 の壁ってのがかなりでかい。で、なんでかっていうと、これ 5.3 から 5.4 に上がる時の、回互換性のない変更点です。で、いくつかあるんですけど、この中で最も重要なのがここ。何かというとレジスターグローバルズっていうのがあります。これ知ってる人も多いと思うんですけど、簡単に説明するとゲットとかポストとかっていうリクエストデータを全てグローバル変数にマッピングするっていう素晴らしい機能になってます。で、php.net っていうドキュメントサイトを見ると、安全でないコードを書くことが極めて容易になるっていう、これは php.net の中で一番あのかっこいい文章かなと思ってます。まあこれはまあレジスターグローバルズの動きなんで、まあ後でスライドを見てください。まあこういう感じでグローバル変数にマッピングされるということですね。で、これがレジスターグローバルズがオンになってる時の弊害としては、日頃からグローバル変数使ってる人たちがきついですね。で、なんでかっていうと、グローバル変数になってるその元が自分たちでグローバル変数にしようって使いたものか、リクエストデータが勝手にグローバル変数にされたものか、どっちかっていうのは見分けがつかないってことですね。なんかこう、ファイルの中にグローバル変数定義してなかったら、これリクエストで飛んできたやつじゃねっていうふうに判断したいんですけど、PHP の変数のスコープってそのコンテキストっていうんですか、の中なので、別のファイルからインクルードされた時の、あの場所から変数定義してでもそれはグローバル変数っぽく見えてしまうと。なので変数がどこで遷入されたかっていうのを探すのすごい面倒くさいということで、まあそれどうにかしたい、 5.4 に上げたいんだけど、できれば最小限の変更のまま 5.4 にしたいなっていう時に、あるぞっていう人がいます。で、だいたい PHP ネットに載ってるんですけど、まあ、こういうコード書けばできますよと、エミュレーションできますよっていうのを書いてます。レジスターグローバルズに影響を受けるスーパーグローバル変数というものがあって、それを一つずつグローバル変数として定義していくと。で、まあ、これはまあ後ほどですね。で、こうやると簡単に再現できますと。めちゃめちゃお手軽ですねと。で、このお手軽な方法というのを使ってはいけないものです。なぜなら、PHP ネットにすら載っていない隠された仕様というのが、レジスターグローバルズにあるからですね。まあ、その1、ファイルズですね。まあ、これは、ファイルをアップロードしたときに、情報が格納されている連想配列ですね。まあ、こういうフォームがあったときに、こんな感じで連想配列が作られると。名前とかサイズとか、マイムとかですね。で、このときに、レジスターグローバルズの効果で、このファイルズっていうやつ、通常はゲットとかポストはここが変数名になるんですけど、ファイルの場合は違う。だどうなるかっていうと、これそれぞれの要素ごとにグローバル変数が作られると。アップロードネーム、アップロードタイプ、エラー、サイズ、アップロードみたいな。そこはテンプネームだろうみたいな。まあおまけとしてはレジスターグローバルズオンの状態でエクストラクト、グローバルにマッピングするっていうやつと、その結果に驚くことでしょう。ちゃんと書け。ということで、テンプネームだけ違うから注意してくださいと。で、次にセッション。まあ、これも、よくあるセッションのデータが入ります。で、ドキュメントに書いてないんですけど、セッションも対象になってます。で、例えば、ダラーセッションと、まあ、このグローバル変数、ユーザー ID ってやつをやると、まあ、こうなるんですね。ここは普通です。ただ問題はここで、グローバル変数の方に値を代入すると。で、その状態で最後2つをバーダンプしてみると、お前も変わるんかいみたいな。なんでかっていうと、リファレンスが貼られてると。これドキュメントにどこにも載ってないんで、注意してください。
まあ、そんなわけで、皆さんもレジスタグローバスのプロになったので、まあ、ゴーテンさんが出てました。はい、ありがとうございました。怖いですね。